テステス、テステス、テステス。おはようございます。中村ゆき子です。六甲ミーツアート芸術散歩2020、残すところあと数週間となりました。こちらのムビラ配信も今回とあと来週で最終回となります。私の名前は中村ゆき子です。神戸で活動するキャップというアートグループのメンバーで、招待作家として、招かれたキャップのメンバーなので、ですね、六甲ミーツアートに招待作家として招かれたキャップのメンバーで、私はこのムビラというジンバブエの伝統楽器を RC505 というループステーションで、毎週水曜日に配信してきました。いろんな、このキャップが関わっているスカイビラ迎賓館という建物はですね、スカイビラ六甲スカイビライカスビラ六甲イカスビラという、建物に名前を変えまして、いろんなアーティストがホテル9部屋あるのですが、ホテルやホールや、玄関前などいろんなアートを展開して、素敵な空間を作り上げております。無料会場となっておりますので、来られた方もまたご来場いただけますので、ぜひお越しください。またご覧になられてない方、とてもいい空間となっております。ぜひ皆さんお楽しみいただけているようなので、大変おすすめです。ぜひお越しください。今日はですね、上岡祐樹さんのお部屋、トレースメモリーという作品から配信させていただきます。もしこの配信見ていらっしゃる方いらっしゃいましたら、おはようございます、こんにちは、どっから見てますなどでもいいのでコメントいただけるととても嬉しいです。Hi, my name is Yukiko Nakamura. I'm a member of CAP. CAP is an art group in Kobe, and we are invited to exhibit for the art festival called Rocco Meets Art, and it's gonna end 23rd of this month. So I'm going to have two more live stream, including this one. And I'm doing live streaming today from Yuki Ueoka's room. The title is Trace Memory.
Noremequetza Necutienda Bamue Zimbabwe Warikuramba Baka Batisisa Chinyakare Nechikazavo Chichwatienda Zikuru Nekuti Pakurira Urusivo Tumutinimira Wempira Dinonji Yuki Dinobaku Japan、ジンバブエの伝統曲でタズンガイラという曲をお送りしました。今日は上岡祐樹さんの作品トレースメモリーから配信しております。山本雅也さん、いい朝の BGM ありがとうございます。ですね、あとこの配信はあと来週1回、浅山さんの2回目のお部屋からの配信が最終となります。六甲ミーツアート11月23日まで開催しております。六甲スカイビル地域にある六甲イカスビラは入館無料なので何度でも入館することができます。ぜひ会期中にまたお越しください。ご視聴いただきありがとうございました。